一番です。そうですね、はい、さあ土俵は変わって下鳥高見盛が上がってきました。両者ともに実は貴乃花と1回ずつ対戦があります。西方下鳥西前頭13枚目、新潟県妙高市出身時津風部屋、東方高見盛東前頭11枚目、青森県北津軽郡板柳町出身東関部屋。ちょうど貴乃花親方、現役の貴乃花時代に膝の大怪我から鬼の形相で優勝した時から、その後7場所休場して土俵に復帰した場所で、下鳥が3日目、初日は高見盛という、両方とも貴乃花に敗れていますが、高見盛一度だけ貴乃花と対戦しました。東の山口さん、はい、高見盛覚えてますよね、当然。新小結の場所で、はい、もう初日のずっと前からね、もう番付発表の頃から初日は貴乃花関はお前だというふうに言われて、もうすごく憂鬱な場所前を過ごしたそうですね。どうしようと、というのはもう中学時代からずっと憧れで、千代の富士貴乃花戦からね、あれを見ても自分もああいう相撲を取りたいなというふうに思って、精進してきましたからということでした。もう土俵上はもういつもと空気とは全く違って、本人曰く異常な空気の中で相撲を取りましたということで、高見盛関にとっても忘れられない相撲になりましたということです。しかし受けて立つ横綱の方の貴乃花さん、さすがの相手というのは決して取りやすくはないんじゃないですか。はい、もう緊張してました。しかしその高見盛ももうこうして幕内の経験十分な力士になってきました。対戦相手は下鳥、こちらも対貴乃花戦1回だけ経験があります。制限時間いっぱいです。右の相四つ、高見盛は左四つでも当然取ります。木村庄太郎が合わせます。前回しいいところを引きました下鳥。高見盛はもろ差し狙い入りました。左のかいなの返し、寄り切り高見盛です。刺した時のこの腕肩を使ううまさがあります高見盛。今場所4回目の勝ち名乗りです。寄り切って高見盛の勝ち。立ち合いは貴乃花さん、下鳥が左の前回しのいい位置を取ったかと思いましたが、高見盛は刺したら強いんですね。強いですね。それとクレーン車のように刺して振り回すような力があるんですね。残り腰もありますし、ここはまだ下鳥でしたがね、でも必要にしつこく刺していっていますので、ここでも上がりましたね、状態が相手の。刺した後のこの対応の速さですかね。刺してかいなを返すよりも上に持ち上げるような返し方をしますから、相手は残しにくいと思います。もう無理やりこじ入れます。肘を内側に入れながら入っていくんですね。独特な高見盛の攻め方ですね。これなかなかこういう刺身を身につけようと思っても難しいのではないですかね。難しいですね。例えば弟子にああいうふうに刺していくんだと教えてもそう簡単にできるものではないんじゃないですか。まず体の強さがないとできないと思います。今日は胸を張って花道を引き上げました高見盛、寄り切りの勝ちで4勝4敗です。藤井さん、敗れた下鳥はですね、左の上手前回しだけに集中をしていて、そうなれば右四つになると思ったんだけれども、うまいなと言ってました。